おはようございます。今日は前回に引き続き前のダイヤ行きます。今回工具こんな感じで、ジャッキがあると便利です。ジャッキがなくてもちょっと後ろ上げて木かなんか入れてもいいかもしれないです。今回前タイヤ山は平気かなと思ったんですけど、結構ね、この辺ひび割れが入ってて、でこのバルブもうひび割れが結構ひどくて、なんかエア漏れする前に変えたいと思います。
すぐ落ちましたね。このまま行ってみます。前タイヤ細いんで割といけましたね。
前回これパンク修理剤使ってますね、きっとね。はい、組み付けてきました